それでは今回このビデオでは身長反射というのを皆さんも学んでいただいたと思いますが、筋肉が急激に伸びると縮もうとする、反射が起きてしまう。ストレッチをゆっくり伸ばせばいいのですが、急激にバリスティックストレッチなどでこのように速いスピードで筋肉を引き伸ばすと、かえって筋肉が収縮して硬くなってしまう。筋肉がバリスティックストレッチで急激に伸ばすと、また戻そうという反射が起きてしまう。これはストレッチで好ましくないので、いきなり急激に伸ばすようなスピードで行うバリスティックストレッチはやめた方がいいということをよく皆さんも聞くと思いますが、ではバリスティックストレッチは良くないのか、反動をつけて行うストレッチは良くないのかというと、実際の競技というのはそのバリスティックな動きの連続です。つまりスタティックストレッチの理論の中では反動をつけるというのは好ましくないのですが、プライオメトリックという瞬発力を生かすという意味で、プライオメトリック、急激に爆発的なドンといったパワーを出すためには、その身長反射を逆に有効的に使っていく。例えばボールを投げるときにゆっくり反射を使わないで投げる選手と、この急激に伸ばした力を戻そうとする、そのパワーを逆に使って、反射をうまく使って速い動きを行うということも可能になってきますので、身長反射をうまく使えば、逆にトレーニングの中ではプライオメトリックトレーニングなど爆発的な力を作るきっかけになるのが、その身長反射の理論です。身長反射が悪いというのではなく、どのように組み合わせていくか。筋肉をゆっくり伸ばすようなスタティックストレッチの時は身長反射を起こさないように反動をつけない。しかし、だんだん筋肉の温度も高まってきて戦闘モードになってきた時に、これからウォーミングアップして本練習に入ろうとしている人はバリスティックストレッチをちょっと入れていく。そうすることで身長反射を逆に、体がアップされている時は大丈夫な状態にセットアップされているので、その時に反射を逆に使うことでパワーにつなげていくということが、身長反射をうまく使うということにつながっていきます。整理しないと身長反射が起きるような動きは良くない、バリスティックストレッチは NG だということが皆さんのイメージの中に残ってしまいますが、そうではなくて、段階を踏んでどの目的で何を使っていくかということで、身長反射もマイナスのイメージばっかりなりがちですが、瞬発系のトレーニングには必ず必要になってくるので、ぜひ覚えておいてください。